はい、末広生態ラボの松田です。動画をご覧いただきありがとうございます。今回はですね、天気痛に、ついて、やっていきたいと思います。台風がですね来たりとか、あるいは低気圧が近づいてきたりすると、やっぱりお体の調子が悪くなってきたりとか、あるいは古傷が痛むとか、うずくとかっていうようなね、話を、よく聞くと思います。で、じゃあなんでですね天気痛っていうのがですね、起こるんだろうかというような、お話だったりとか、あるいはですね、じゃあ実際天気痛の人ってじゃあどのぐらいいるんだろうかとか、あるいはどんな症状が出るのかなんていうところについて、やっていきたいと思います。で、まずですね、天気痛の数は推定、1000万人ぐらい悩んでるっていうふうにですね、調べてみると書いてあります。で、女性の方が多く、8割が天気痛なんていう、大げさな調査結果もありますけれども、気象変化によって、頭痛が出たりとかめまいが出たりとかでいろいろ体の不調が起きると、いうことですね。あるいは古傷が痛んだりとかですね、よく言う皆さん雨が降る前はわかるとか、いろいろ言われる方が見えますけれども、気圧のせいでですね、なってるわけなんですけれども、じゃあなんで気圧がですね人間の体と影響するのかというところで、外の世界と、自分っていうか人間をですね、まずその分けてる壁があるわけですね。いわゆる外の膜って皮膚でね、簡単に言うと皮膚が境目になって、外と、自分とまず、壁を作って分けてますよね。その外膜というか、境界層とも言うんですけど、そういったですね膜に包まれてますねっていうところですね。で、その膜の中で内部圧力があって、自分たちが存在しているわけですけれども、で、気圧の変化によってですね、当然気圧が低くなってくるとですね、外からですね重力と圧がかかっているので、一定のになってるんですけど、気圧が低くなると当然体は膨張するわけですね。なので、山とか登って気圧が低くなってきても、体は膨張しますよね。お菓子の袋が膨張するみたいにね、膨張する、ああいう感じで膨張するわけです。山とか高いところに行ったりするとお菓子の袋がパンパンになっちゃう、膨張しちゃうっていう感じですね。そんなような形でですね、我々の体もその膨張気味になるわけですね。で、内部圧力がね、外の膜がですね、強い方っていうのはあまり感じないんだけれども、外の膜が弱い方っていうのはどうしてもこの膨張に耐えられずに、特にその傷したとことか、例えば肌のところとかを、傷したら綺麗に治ってればいいんですけど、傷が結構傷跡が残ってたりとかいろいろしたりすると、やっぱりその部分が弱いので膨張しちゃうわけですね。で痛みとしてやっぱり感じると、いうことになりますので、なのでこの天気痛を中の問題もあるんだけれども、天気痛をある程度出さないようにしようとするためには、やはり外の膜っていうのをやはり強化していくと、いうことが、非常に大事になってきます。簡単に言うと、肌とかですね、肌、皮膚、筋層の部分とかの、強化をしていけばいいんですけど、じゃあどういうふうにしたらいいんだろうかというところで、やっぱり肌の元とかですね、細胞の元の成分のもののですね、有機用とかね、ちょっと難しくなってきますけれども、そういったものをですね食べたりとか、あるいは外から与えたりとかっていうですね、あるいはビタミン C とかいろいろいりますけれども、そういったものをですね、しっかり取って外の膜も強くしていって、で、体の状態も、中の状態も良くしていくことによって、こういった天気痛とかっていうところも、変化が起こってきます。はい、それではですね、天気痛、特にですね天気痛によって起こる、頭痛に対しての、予防法
をやっていきます。対処法の方をやっていきます。軽くですね、耳をほんの軽く引っ張ってもらって、少しこう回していただくような感じでですね、10回、20回ぐらいやっていただきます。で、今度逆回しもですね、やってください。こういうことによって、少し頭痛とかがですね、緩和したりとか軽減したり、してくると思いますので、ぜひやってください。ちょっと天気痛とは違うんですけど、マスクとかでもですね、結構耳引っ張られたりとかして、同じ、ちょっと別物起こるんですけど、そういった頭痛の方にもですね、同じような、効果がありますので、この今コロナ禍の中、マスクが外出するときに必須アイテムですので、マスクつけると調子が悪いんだわっていうような方はですね、一度お試しいただくといいんじゃないかなというふうに思いますので、ぜひ参考にしてください。最後まで動画をご覧いただきありがとうございました。また健康に、関するですね、情報等々を、また YouTube の方で週2回ぐらい、アップしておりますので、ぜひ、チャンネル登録の方よろしくお願いします。またですね、歩き型の学校ということで、今少しずつですね、やられてる方が増えてるんですけど、そういった教室の方もですね、また整体とかと別に行っておりますので、また興味がある方はまた聞いてくださいませ。ありがとうございました。